こんにちは、写真家の清水哲郎です。自身 OM システムギャラリーで3年ぶりの個展となります東京カラスが開催されます。こちらはコロナ禍でモンゴルにも国内どこにも行けない時に、近場の繁華街で、撮影してたカラスになります。さらに、この東京カラスという作品は僕が20歳ぐらいから27、8まで撮ってたんですけども、四半世紀ぶりに新作としてカラーで、しかもデジカメで撮り下ろした、作品になります。当時とまた違ったところもあるんじゃないかなと思っていますので、ぜひご覧いただければと思います。ちなみに写真の点数がですね、非常にありまして55作品あります。というのはこちらの新しい写真集が175作品ありまして、やはり丁寧にカラスを伝えようと思ったらこのぐらいの、数が必要になったんですね。ぜひその辺も、見ていただいて、カラスをもっともっと好きになっていただければと思います。トークショーもありますので、ぜひいらしてください。よろしくお願いします。